そうね。夏休みはよく別荘のテラスで波の音を聞きながら本を読んだりして過ごすわ。まあ最近はミューズの練習とか合宿とかで夏休みも毎日騒がしいんだけど、一人で静かに過ごす夏もいいけど、みんなといるのも意外と悪くないのよ。あ、これはあなただけに言ったんだから。